ジムで汗を流したり、さらなる食事制限をしたり、節制の毎日をひたすら続けた結果、1年で体重が60キロになりました。1年でこの努力には頭が下がる思いです。これはすごいわ。これを聞いて山田さんは自分の脇腹の肉をつまみながら、わしは痩せる必要あらへんがなと思っていると思います。がっかりです。うるさいわ。なんやねん。おい。今日も来ましたね。ダブル赤松。ダブル青コーナーダブルやつ。赤松どうすんの？どうすんの？でもね、この人はね、本当に、この人もデブですよ。わー、やったほんまに破るやつ。びっくりさせられる。ほんまに破るのは。破りますよ。マジで名前覚えときますからね。なるほど。でもこのちゃんと読むところは破らない。今日はそれほどでもなかったね。いや、ちょっとひどい時だってすぐ破るもんね。はい。破るもんな。すぐ破る。すごいね、でもね。はい。どうこれ聞いてなあたんは。これ聞いてですか？うんいや、私は50キロもないですから。痩せる必要ないですよ。そうか、奈良田50キロもないんか。ないですよ。ほんまに？ほんまにってこ。れは分からん。体重なんか公表してへんからさ。いや俺みたいに鍛えて3キロ増えてるやつもおるぐらいからな。筋肉増えるんですよ。そうやろ。いや、でも私は多分今順調に痩せてますから。ほんまに？いや、重さ関係ないんですよ。それでやったら不健康になるからよくないよ、ほんまに。体重はでも測ってないです、だから。測らん方がいい。筋肉で、で、ガシッとなってても、芯が筋肉でしっかりしてて、で、脂肪がなくて、で、細かったら、細いけど重いっていう人はやっぱおるから。55点？ないなんでもう55は確定してんねん。めっちゃあるやん。そこはありきの、あとそう0点ぐらいかなって。何本かを教えてもらえればやってんけどな。いやいやいや。まあ教えてくれへんわ。まあ今はさ、ちょっと。そんなん教えないですよ。卒業したらいいもんな、別にな。まあ私の。卒業したらメールしてきてくれへん。何キロ山田7です。何キロですって言ったら、だけ。あらへんがなと思っていると思います。がっかりです。うるさいわ。なんやねん。おい。今日も来ましたね。ダブル赤松。ダブル青コーナーダブルやつ。赤松。どうすんの？どうすんの？でもね、この人はね、本当に、この人もデブですよ。わー、やったほんまに破るやつ。びっくりさせられる。ほんまに破るのは。破りますよ。マジで名前覚えときますからね。なるほど。でもちゃんと読むところは破らない。今日はそれほどでもなかったね。いや、ちょっと。ひどい時だってすぐ破るもんね。はい。すぐ破るもんな。すぐ破る。すごいね、でもね。はい。どうこれ聞いてなあたんは。これ聞いてですか？いや、私は50キロもないですから。痩せる必要ないですよ。そうか、奈良田50キロもないんか。ないですよ。ほんまに？ほんまにって。ジムで汗を流したり、さらなる食事制限をしたり、節制の毎日をひたすら続けた結果、1年で体重が60キロになりました。1年でこの努力には頭が下がる思いです。これはすごいわ。これを聞いて山田さんは自分の脇腹の肉をつまみながら、わしは痩せる必要。だから体重なんか公表してへんからさ。俺みたいに鍛えて3キロ増えてるやつもおるぐらいからな。筋肉増えるんですよ。そうやろ。いや、でも私は多分今順調に痩せてますから。ほんまに？いや、重さ関係ないんですよ。それでやったら不健康になるからよくないよ、ほんまに。体重はでも測ってないです。